けます。今銀ちゃんや。おかえり銀ちゃん。あなたの心の中には今もあの子がいますか？今日は高知県の銀ちゃんを制作しました。愛犬との別れが辛く、もう飼わないと決めていた私のもとに現れた保護猫、銀。3日だけの約束が気づけば17年になりました。犬派だった私を猫派に変え、最後まで腕の中で寄り添ってくれた大切な存在です。私が会いに行くまで待っていてね。また会えるその日までずっとそばにいられますように。うちの子を形に残したい方は紹介文の LINE よりご相談ください。